の年の秋、はい、8月、9月、10月、はい、ご自分やご家族の、まあ、健康状態といいますか、はい、普段と違ったことは、あ、その年ですか、その年の秋、はい、なんかね、母もあんまり、私たちね、子供たちはみんな元気でした、うん、でも下の弟がずっと毎日のように下痢ばっかりやってましたが、それはまあ食料の事情もあったんで、今は元気です。で、父はね、その子ずっとね、なんか体が弱くて、で、観光、だから認定っていうんですか、認定を受けたんですよね。最初にもう肝臓、肝硬変って肝臓が何度も吐血をしたりとかしました。でもね、80、医療が進んでるせいか、83歳まで生きて、父は。でもほとんど病院生活をやってましたね。母は70歳で亡くなったんですが。お母様の場合は、その被爆の影響かどうかはお伺いになったことございますか？もうね、最近はそんなことをね、考えてますがね、私たち今在日はそんなの考える暇ないんですよ。もう生きるためが精一杯でした。そしてまず終戦になったでしょう。終戦になって、まあ私たちも朝鮮人っていうのは分かっていたけど、いろんな意味で日本の教育を受けて、もう私自身は日本人になりたいっていう気持ちの方が強かったですからね。で、もう純粋にも日本の教育を受けて、女学校出て従軍看護婦になって、お国のために、兵隊にはなれないので看護師さんになって、お国のために尽くしたいいうふうな気持ちでしたね。で、終戦になって、まあなんかすごくうちの父が喜んでたのを覚えてます。ええ、そしてお父さん文語ではなかったんです。新聞も読める、日本 の、 新聞も読めるし、もちろん韓国の、ね、新聞も文語ではなかった。でもあんまり話をこう詳しくしてする方ではなかったので、でもうなんか体が弱くて食をなくして、本当に進駐軍のタバコを拾って巻いて闇討ちで、毎日そうして帰りに麦かなんかをちょっと、その日とその日暮らしの生活を、その約2年間ぐらいしたかな、しながら。この時期にご家族で韓国に帰ろうというようなお話は出なかったでしょうか？そういう話もあったみたいなんだけど、まあ、原爆の認識がはっきりしないので、なんかね、私とこのお父さんの兄になる人が宮内にいたんですよ。で、縁故疎開っていうのがそれなんですが、そのおじさんたちはすぐ帰られました。で、終戦直後ね、なんか私が聞いた、耳にしてるのは朝鮮って言って、翔子さんですよね、韓国語で朝鮮のチンカル持った人が朝鮮人狩りをしてるっていう噂が出たんですよ。で、怖がって、なんか私も終戦後聞いた話で、関東大震災ですごいそういうことがあったっていうのは、うちの父は知ってた、聞いて知ってたみたいなんですが、私はそういうことは全然話も聞いたことないし、何の意味かよくわからないけど、なんか朝鮮人が戦争に負けたのは朝鮮人のせいだいうような噂が出て、そして翔子ですよね、翔子が
長剣を持って馬に乗った将校たちが朝鮮人狩りをしに来るっていう噂がどことなく出て、で皆さん帰る支度をしたんだと思う。で帰るんだ言ってました。でも私たちはだって住んでるとこがすごく人たちがいい方たちで、そういうふうな危険にさらされるようなあれではなかったんですよね、場所で。おじさんが帰るの、母が反対して、で儒教の精神で、ただうちの母も実家が兄が一人男の兄弟、いとこもいないし、おじいさん早く亡くなって、その兄が唯一男の兄弟で家の守り神みたいに思ってたんだろうと思うんで、兄がその母が日本にいるから朝鮮から渡ってきたと、で私のせいで兄がどこ今行方不明になったのに帰っても、まあ実家のね母親に合わせる顔がないから言うんで帰らなかったみたいなんです。やっぱりおじさまがいつか横に帰って来られるってのは、そう、みんな帰ってどこか、当時二の島とかいろんなとこへこう被爆者を収容したって、二の島も探しに行ったんです。でもわからなかった、どこからか帰ってくるだろうっていう、もう気持ち、みんなそういう気持ちでみんな待ってたんです。みんな子供を、出て行った子供を待つ親とか、そういった気持ち。今はもう時間が経って薄らいでいくけど、死ぬるっていうことを前考えないで帰ってくるっていうね気持ちで待ったんです。で、そうしていたら先に帰った人たちがまた日本へこう帰ってくる人が出てきちゃって、行かん方がいいよ、やっぱりもうここへ根を下ろしてるから向こうへ行ってももう居場所がなかったっていう、何組かこう帰ってきたの私らも、でもううちは帰らないで、もうそのまま